はい、こんにちは。派遣社員の独り言第183回目となりました。今回もご視聴いただきありがとうございます。今回のテーマはメール返信が遅いについて取り上げてみたいと思います。私たち、オペレーターはですね、ユーザーさんからの問い合わせを受け、それをSV にエスカレーションして回答したりとか、場合によっては派遣先の社員の方にエスカレーションして、確認をするというような流れとなっているんですけども、基本的には SV 経由でですね、エスカレーションしてもらうことになるんですが、時と場合によってはですね、私たちオペレーターが直接、メーカーの方に、電話をしたりとか、あとはメールをしたりとかということで問い合わせをすることが多いんですね。でただメーカーもいくつかあってですね、電話受付をしてくれるところもあれば、メールオンリーのところもあるんですよ。で今回ちょっと取り上げたいのは、そのメールオンリーのメーカーでですね、ここのメーカーがとにかくですね、反応が遅いっていうか、レスポンスですね、遅いんですよね、本当に。支給って書いてもですね、平気で1週間とか返事が全く来なかったりとか、あとは、ちょっと統一されてないんでしょうかね。メールを送ると、メールを受付しました。回答までには、例えば、3営業日いただいておりますので、ご了承くださいみたいな感じで、返事が返ってくる時もあれば、全く何の反応もないまま、1週間が過ぎたりとかですね、する時もあるんですよね。で、そうすると、私たちもですね、ユーザーさんに回答する上で、やっぱりある程度、その回答期限というのがありますので、なかなかそこの調整というのがちょっと難しくなってくるんですよね。直接その電話で問い合わせができればいいんですけども、なかなかそのちょっと電話をしてもですね、窓口になる人が出てくれなくて、忙しいのかちょっとどうなのかわからないんですけども、よっぽど緊急以外は電話をなんかしないような暗黙のルールがあってですね、基本的にはメールでお願いしますというようなことを言われてるのかな。なので、メールでやってるはいるんですけども、そのメーカーの側の、オペレーターさんというか、その技術者の方が人数が少ないのか、それともいろいろちょっとトラブルとかが多すぎて、回っていないのか、どちらが原因なのかはよくわからないんですけども、とにかくもうレスポンスが遅いっていうのがもう一番のネックですね。本当にこれは私たち困ってます。で、調べるのにですね、もしくは、検証したりとかですね、いろいろ時間を要することっていうのは多々あると思うんですよ。それに対してはですね、一旦この問い合わせを受けたまわりました。で、検証には例えば1週間ほどお時間を要しますので、お待ちいただけますかというような返事をいただければ、私たちもユーザーさんに、その旨を、ご連絡することができるんですけれども、まず問い合わせをしても、その返信すら全くないという状態ですと、答えようがないんですよね。なので、ひたすら何日か待って、まだ返事まだですかっていうような、全く返事がないので、何日かしてからまた再送してもですね、それすら返事がないんですよ。困ったなということで、しょうがないからまたユーザーさんの方にちょっと今メーカーの方に連絡をしているんですけども、ちょっとまだ返信がないようでとか、場合によってはちょっと良くないんですけども、まだちょっと調査に時間がかかっていて、ご回答が遅れそうですっていうようなお詫びのメールをすることもあるんですよね。本来嘘をついてはいけないんですけども、そういったように場合によってはちょっと嘘をついてユーザーさんに返信をせざるを得ない状況というのもある状態です。そこのメーカーに対してはレスポンスを改善してほしいという要望は何度も出してるんですが、多分人がいないんじゃないかな、もしくは、やっぱりさっき言った通り仕事が回ってないんじゃないかな。もっと言えばその上の管理者の方ですよね、うまくマネジメントができてないのかなっていうようなところがちょっと推測されます。いずれにしても、そのメーカーからの回答がないと動きようがないので、いち早く返信をしていただきたいというのは、本当に毎回毎回お願いしていることではあるんですけども、どうもそこのメーカーはもうちょっと、
私から推測すると、ちょっとブラック企業的な要素がちょっと、なんていうんですかね、匂いでわかるって言ったら、伝わりますかね。なんとなくそういったやり取りをしてるとわかるんですよね。だからおそらくもう、はっきり言って、そこの会社はブラックだと思います。全然回ってないですし、社員もよく夜10時にメールが来てたりとかですね、そういったこともあるんで、しょうがないのかなと思ってはいるんですけども、そこのメーカーと取引をしてしまってるがために、もう今更ちょっと変えることもできないんで、付き合っていくしかないだろうなと思うんですけども、とにかくそこの会社としては人数を増やすとか、ちょっとうまくマネジメントしてもらって、しっかりと顧客対応ができるように、改善してほしいと思い、今回ちょっとお話を挙げさせていただきました。皆さんもですね、なかなかその返事が遅いとかですね、レスポンスが遅いということで、エスカレーションにお困りのこともおありかと思いますけれども、今のところはちょっと辛抱せざるを得ない状況かなと思いまして、私も、ちょっと歯を食いしばって まあ、頑張っていきたいと思いまして、今回お話を終わらせていただきたいと思います。今回もご視聴いただきありがとうございました。